皆さんこんにちは。今日は網笠山西岳権現岳を登ってきました。観音平をスタート、雲海押出川を経て青年小屋でテントを設営、西岳に登ります。2日目は網笠山に登り、権現岳から三頭を経て観音平に戻ります。それではどうぞ最後までお楽しみください。
ค
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。またコメントなどもいただけると励みになります。